苦しいなこれ。お、パパ何食べてるの？あ、これ？これゾンビスナック。いいな、僕も食べたい。食べたらいいね。うん、もう一個あるよ。あ、よかった。これ焼肉ある。焼肉、うん、うまい。うまいっしょ。うん、ね、うまいね、これね。しかもなんか止まんないよね。止まんない。うまいね。うん、うまい。でしょ。うまいよね、これね。ああ、ちょっとこのパパの眠くなってきた。わかった。うん、ちょっと寝るわ、ここで。おやすみ。おやすみ。うまい。食べ終わった。さてと宿題やるかな。うん、うわ、パパがゾンビになってる。完食後にゾンビにならないようにご注意ください。ってことはどうしよう。うっ、あエイシンくんがゾンビになっちゃってる。これか。完食後にゾンビにならないようにご注意ください、だって。これか。ってことはもしかして僕も、夢か。よかった。うん、うわ、パパがゾンビになってる。どうしよう。うっ、あああ夢か。エイシンくんがゾンビになっちゃってる。ってことはもしかして僕も、ガッ、うん、見たんだよ。うん、そうだね。ちょっとさ、もう寝るのやめろ、パパ。うん、僕も宿題やるよ。急激に日本にゾンビが増殖中。ゾンビ時代到来。ゾンビ化問題研究所の発表によると、近年東京を中心にどんどんゾンビが増殖しているということです。このままでは数年後には3人に1人がゾンビになるという研究結果も出ています。ゾンビスナックが原因か。この時代、人類誕生以来初の兆候、原因は未だ分かっていないということです。ある研究者は、これはゾンビスナックを食べたことによる突然変異との見方。国を挙げた早急な対応が求められています。